世界の中で願ってるんだ。今日も答えのない世界の中で願ってるんだ。今日も答えのない世界の中で願ってるんだよ。不器用だけれどいつまでも君とただ笑っていたいから、跳ねる心臓が体揺らし叫ぶんだよ。今こそ動き出